はい、皆さん、こんにちは。ギシャと申します。本日はですね、NHK の連続テレビ小説のちむどんどんについてですね、お話ししていければと思っております。いつもはですね、鎌倉殿の13人とかですね、他の民放のドラマ考察はですね、まあ、後ろにこうスクリーンを置いてですね、やっているんですけれども、まあ、このちむどんどんに関してはですね、まあ、毎日、動画を更新していくのと、まあ、1日15分の内容でございますので、こう徹底解説みたいなこととはですね、少し違うのかなというふうには思いますので、まあ、ちょっとですね、いつもと違うフォーマットでこのようにお届けしていければと思っています。でですね、こちらにね、今日どういう話をしようかなってことをですね、まとめているんですけれども、毎回ですね、平日に関しては、このようにちょっと私のまあ挨拶というか、顔出しから始めさせていただいて、本編のところはですね、私なしでですね、スライドのみを映してですね、お話ししていければと思っています。毎回放送されるですね、内容のダイジェストというか、あらすじの部分の復習をしつつですね、まあ雑談的なことにはなるんですけれども、このドラマを通してですね、より豊かな毎日を送るためにですね、ちょっといろいろなエピソードトークを日々繰り広げていくことができればと思っておりますので、ちょっと怖めな動画になるかなというふうに思いますけれども、いつもと違う形でお楽しみいただければと思っております。ではですね、早速ですね、はい、このような形でですね、スライドのみで話し進めていければと思うんですけれども、まず今回の解説と感想ということで、全部で4つですね、今日はお話しさせていただきたいと思っています。まあ今本日の挨拶しちゃったんですけれども、まあこの動画はですね、ちむどんどんを毎話振り返るトーク中心の動画になります。今日はちょっと初回ということでしたので、いろいろと模索しながら動画を作っていたらちょっと午後になってしまったんですけれども、極力ですね、午前中のうちに動画を作って、お昼の再放送までのアップを今後目指していきたいと考えています。で、私の動画ですね、まあ、鎌倉殿の13人であるとか、様々な動画をご覧いただくと、まあ、非常に早口で、こう、せわしない動画が多いんですけれども、まあ、このちむどんどんに関してはですね、少しこう、ゆったりと、まあ、話しながら落ち着いた形の動画をですね、日々お届けしていければと思っております。で、まあ、この動画がですね、まあ、ご視聴いただくのはもちろん皆様、朝の時、昼の時、夜の時と皆様それぞれだと思いますので、まあ、そのそれぞれどの時間で見てもですね、まあ、この動画がそのドラマを見るというその延長、皆さんの日々の生活のですね、まあ、癒しの一助になればなというふうに願って配信を続けていきたいと思っています。で、まあ、スライドはこのように用意しているんですけれども、心地よくラジオを聞くような形でですね、何か作業をしながら耳だけでもご視聴いただければ、私としては十分嬉しいので、そのようにご活用いただければと思っております。ではですね、今日はまあ早速記念すべき第1話ということでしたので、まあ、振り返っていければと思うんですけれども、まあ、大河ドラマであるとかそういったもののようにですね、こう一言一句というかエピソードを順番に整理していくほどのことはありませんので、ふわっと振り返っていきたいと思います。まずですね、今回は第1週目の第1話、記念すべき一番最初だったわけなんですけれども、まあ、まだ全然最初ですので、まあ、世界観を届けていく段階なのかなという形でございました。で、主人公のですね、信子はですね、潔く、まっすぐで喜怒哀楽をはっきりですね、する人物、そしてまあ運動が大の得意で、一番重要なところは河川を引いている通り、美味しいものをこよなく愛する人物であるということが描かれました。この文章は NHK の公式のですね、キャラクター紹介のところに出ていたものなので、私の勝手に解釈したものとかではない形です。で、ドラマとしてはですね、まあ、第1話から非常に、なんか睦まじい家族の素敵さというのを描きながら、まあ、東京、まあ、当時はまだ、沖縄がですね、本土復帰、日本復帰を果たしていない1年前の話でしたけれども、東京から来た和彦とのですね、交流を通して、まあ、1話の時点だとまだこう心の交流できていないんですけれども、交流を通して外の世界に興味を持ち、外の世界に行ってみたい、東京へ行ってみたいというですね、方向に話が徐々に入っていくんじゃないかなというふうに思いました。で、まあ、一つですね、仲間由紀恵さん演じるお母さんの優子がですね、こう周りの、ね、人からですね、お人よしすぎていつか騙されてしまうんではないかみたいなセリフがありましたけれども、このちむどんどんのですね、放送前の特別番組30分ぐらいだったと思うんですけれども、それを見るとですね、ちょっとね、そういった騙されるようなエピソードとかも含まれていたので、ちょっとこれはネタバレになるんで細かいことは伏せますけれども、まあ、伏線的なことでそういったセリフもあったという形なので、
のかなというふうに思いました。で、人物相関図、公式の NHK のものを拝借させていただきますけれども、まあ、このような形で基本的には比嘉家の、まあ、4人兄弟、そして両親の、まあ、仲睦まじいエピソードが積み重ねられていく中においてですね、まあ、様々な周りのですね、親戚含めての、まあ、人々との交流というのが描かれていくんじゃないかなというふうに思います。もちろんですね、まあ、何ヶ月も、あるドラマでございますので、時には悲しいエピソードであるとか憤りを感じるエピソードもあると思いますけれども、まあ、NHK の朝の連続テレビ小説ということでございますので、比較的最後の着地点はですね、我々の心にこう染み込むような感動的な着地点が用意されているんじゃないかなというふうに期待半分で思っているところもございます。で、第1話を見ての次、感想に移っていければと思うんですけれども、まず朝ドラならではのですね、心地よいスピード感というのを今回も堪能することができたなというふうに思いました。まあ、これの前作のカムカムもそうですけれども、15分という短い時間のドラマが週5回放送されているわけなんですけれども、決してですね、その15分っていうのは駆け足ではなくて、非常に心地よいゆったりとしたスピードでですね、もうまるでこう春に注ぐ春、あの南風のようなですね、スピード感で楽しむことができたなというふうに思いました。で、特に冒頭のところすごく素敵でしたね。もちろん、まあ、NHK のこの朝の連続テレビ小説というのは幼少期から始まることが多いですけれども、今回大人のですね、工藤島結菜さんが演じる方の、信子から始まりですね、飼育朝に手が届かない子役に移って、そして子供の頃からのエピソードが始まるという一瞬の演出ですけれども、まあ、その切り替えが素敵だなというふうに思いました。これ今後ですね、逆に子供から大人に改めて成長する瞬間はどのような形の演出になるのかなというところも期待半分でいろいろとワクワクするところがございました。で、私はですね、埼玉生まれ埼玉育ちなので、まあ、海のないところで育ってきたんですけれども、言ってもですね、まあ、駅からちょっと離れたところで、家がありましたので、結構自然と戯れたりですね、そういったことをしながら子どもの頃遊びほうけておりました。で、それこそですね、まあ、今だとね、この倫理的にどうだってちょっと言われてしまうかもなので、おすすめはしませんけれども、まあ、道端でこうちょっと甘い汁がする花はこれだよみたいな感じで友達たちとですね、それを取ってこう味わったりですね、あと、まあ、実宅にですね、ビワの木がありましたので、まあ、それをですね、こう背伸びしてちょっと登って取ったりとか、まあ、そういった思い出がございます。はい。で、まあ、ドラマとしてはですね、まあ、先ほど言った通り悲しかったり不穏なエピソード出てくると思うけれども、まあ、幼少期から始まって、まあ、自分の家庭と完璧にこう合致するわけではないんですけれども、なんとなくその子どもの頃の感覚であるとか思い出をこう1話の時点から呼び起こされたので、自分と重ねていくことでですね、日々の家庭エネルギーになるようなドラマになっていそうだなというふうに、非常に第1話から好感触で楽しく視聴させていただきました。で、合わせてですね、やっぱり沖縄のエピソードでございますので、海なし県の埼玉に生まれたということもございまして、沖縄ちょっと久々に5年ぐらい行ってないんですけれども、行ってみたいなというふうにも思った次第でございます。まあ、ちょっとですね、そう言ってもこう今日明日で行けるものではございませんので、ちょっと近くにですね、家の近くに沖縄料理屋さん何店舗かありますので、ちょっとそういったところに寄りながらですね、そういったこう願望とかをうまく中和していきたいなというふうに思いました。はい。ではですね、この朝ドラに関しましては、ちょっと本日のエピソードトークというもので、雑談的なことを本編からちょっと脱線する話もいたしますけれども、ちょっとしてですね、終わりとさせていただきたいと思います。今回のエピソードトークはですね、本来の自分を取り戻すというお話をさせていただきます。まあ、非常にですね、こう、せわしない社会の中で、まあ、インターネットがあることで恩恵も受けるけれども、情報にあふれる社会となった昨今の中でですね、意外とこの見失いがちなのが、本来の自分という姿なのではないかなと思います。もちろんですね、自分自身に一から100まで嘘偽りを持って生きているという方はそんなにはいないと思いますけれども、一から100までですね、自分の本音のまま赴くままにですね、生きることができる人っていうのはなかなか多くないのかなというふうに思っています。もちろん社会の中で義務であるとかそういったものがあるので、まあ、しょうがないところあるとは思うんですけれども、まあ、そういうふうに思っています。
なんですけれども、まあ、子どもの頃の感覚、それこそ今日のドラマを見てですね、呼び覚ますことによって、まあ、昔に戻るというよりも思考回路を一旦ですね、自分自身にその外向けの外面のいいものではなくて、自分自身にこう回顧思い返すことができるので、まあ、それによってですね、こうなんか本当の自分を改めて見つけることが、その自分昔をね思い返すことでできるのかななんてことを思いました。まあ、今回のですね、この第1話だと2つとても素敵なセリフがありました。まず1つ目がお父さんが言った自分の信じた道を行け、マクトゥソーケーナンクルナイサー、ちょっと沖縄の言葉私わからないのでちょっとそのまま読んだだけなんですけれども、やっぱり自分の信じた道を行けって言葉素敵ですよね。それからですね、ナレーションで子供の頃家族と食べた美味しいもの、共に過ごした思い出はきっとその後の人生に勇気を与えてくれるはずですと、こういったとても素敵なナレーションもありました。で、私自身もですね、まあ、特に20代前後の時ですかね、まあ、現実、就職活動含めてですね、現実にこう直面する中で、まあ、子どもの頃の夢とかなかなか叶わないよねと、現実は甘くないよねと一種冷めたというか、世の中に失望して考えていたちょっとやさぐれ時期みたいなものもあったんですけれども、まあ、今改めてですね振り返るとそれは非常に狭い視野だったなというふうに思いました。多分そもそもですね、日本に限らず世界においてですね、将来こういうものになりたいというその夢を叶えられる人っていうのは一握りだと思います。しかしですね、それを叶えられなかったからといって不幸せな人生かというと、もちろんそんなことはないかなと思います。努力した日々をですね、生かすか、それとも無駄にするかというのは心持ちで変わってくるんじゃないかなというふうに思っています。まあ、私の話ですけれども、私結構夢はですね、その時その時の興味とか刺激によってですね変わっていくタイプ、悪く言えば優柔不断なのかもしれないんですけれども、そういったタイプの人間です。で、大学生の頃はですね、まあ、映画監督になりたくて自主制作映画を撮って成績は悪いという、もう映画に明け暮れた4年間だったんですけれども、まあ、映画監督にはならずですね、紆余曲折ある中で同じ映画業界ではある映画のメディアの編集長になり、この間の3月までですね、6年間にわたり勤めさせていただきました。で、今はですね、気持ちとしては一度映画業界から退いて、ちょっと映画と携わるのもお休みでいいかなと思っているんですけれども、これはその6年間でやりきったとか失望したとかではなくて、まあ、学生の頃から夢見てきたですね、映画監督にはなれなかったけれども、まあ、その夢見ていろいろ努力した時間であるとか、またメディアの編集長として6年間行った経験、試行錯誤、失敗含めてですね、そういったその様々な思考回路、思考過程であるとか経験というものはですね、今日の今これ喋っている YouTube を含めたですね、活動であるとか、あと他にも私ですね、映画関係ないメディアの仕事を受け負っておりますので、そういったものにつながっているなというふうに思っています。まあ、成功も失敗もですね、すべて次のステップに生かすというのが私のモットーなんですけれども、まあ、それがより他人へ貢献できるなら幸せだなと思って YouTube 活動も行っています。まあ、そういった形でですね、20代の頃の尖った自分よりはですね、比較的今は平和に平穏に生きてはいるんですけれども、まあ、今回ちむどんどんの第1話を見てですね、まあ、幼少期をですね、ここまでこう細かくというかですね、まあ、にやりとしながら思い出すこと最近はあんまりなかったなというふうに思いました。ドラマを通してですね、まあ、信子のはつらつとしたその幼少期をですね、見てですね、自分の幼少期を思い出して、そしてですね、それをこうエネルギーに変えてですね、ちょっと若々しい心で今週からまた新たにですね、人生を送っていきたいなと、そんなことを思いました。皆さんもですね、ぜひこのちむどんどんワクワクするという意味のようでございますけれども、ドラマを通して幼少期を思い出し、もちろん嫌なこともあったかもしれませんけれども、笑顔ではしゃいだあの頃を思い出しですね、若い心で、一緒にですね、過ごしていくことができればなというふうに思っております。このような形でですね、ちょっと今までの私の YouTube の動画とはですね、ちょっと違うテイストになっておりますけれども、これで今日のちむどんどんの話は終了とさせていただければと思っております。まあ、半分雑談、エピソードトーク的なことを、話しておりますけれども、今後ですね、話数が積み重なってくると、そのストーリーの解説であるとかですね、積み重ね、そしてこれはきっと伏線だよねとか、
そういった解説とかもですね、どんどん増やすことができると思いますので、ぜひですね、皆さん日々の暇つぶしで結構です。音だけで結構ですので、楽しくですね、普段の、まあ、鎌倉殿のね、動画とかだとマシンガントークでございますので、こういった形のゆるゆるとした動画もですね、皆さんにはお楽しみいただければと思っております。以上になります。これでですね、本日の第1話のちむどんどんの感想トークは終了させていただきます。ご視聴いただきましてありがとうございました。それでは明日もどうぞよろしくお願いいたします。